店員さんの従業員さんのご厚意でお風呂貸し切り。やばくない？こっちもいいんだ。だからこのためにちょっぱ屋の清掃をかましてくれていや申し訳ないわ本当に。お客様が入る前いいんですか？の時間です。ありがたいよ。昨日まで普通に入ったけど。夜ね。うん、贅沢すぎる。これらだけで食べられる貸し切りで。いやそうそうそうなんですよ。で、今回は、まあ、特別にというかその、うん、モザイクとかが、うん、だるいので。はい、今ねこのタオルを、はいはい、隠してね、はい、ねこのまま、はい、入ってもいいよっていう風に半ペンスタイルで半ペンスタイル一瞬パッて行ってみる一回くるっとくるっと行ってみる早めに早めに、うん、せーの大丈夫多分大丈夫かなこれだけ分かんないまあ後でちょっと確認してみてにはなるけどゆったりたっぷりのんびり楽しいホテルかずきじゃあリーチみたいなやめてリーチみたいなやめて行く半ペンスルッと行ってみる半ペンスルッとこっちからかあ、じゃあそうよし行けちゃちゃちゃブルルルおう、待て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 、お、来た、来た、来た、それ、来い、来い、でん、あ、それ、水野ごめん、アウト、水野ごめん、やめろよ、ちょ、やめそれ、順にやんでやめろよ、ちょ、リーチ、そうなのかな、リーチ、ケツでもよかったのに、出るね、面白く出たって、まあな、ごめんなさい、ケツ一回見てるからね。やってくれじゃあもう行きます行きましょう、はい、この昼間どう見えるかね童貞殺してたんだよやめろいい言い方すんな深田エミみたいな深田エミみたいな本当だいいよめちゃくちゃいいじゃないか最高じゃないのよ最高だちょいちょい隙間から出てんだよちょっと確かにちょっと消えてるそうなんだよやべーうわー外やば夜夜しか来てないからだけどそうすごいなこっちやっぱ昼間いいねめっちゃいいよ今えぐうわうわすっごすっげえめっちゃ爽快感あるな入ろうぜ入ろうぜでこれがあの展望、展望の天空の湯天空の湯要は最上階にあるんで、はい別にその建物に誰がいるとか気にしなくていいわそれいいね人の目が飛行機から見えるかなぐらいどうぞ。ここと天狗の湯。一人変態仮面なんで。変態仮面いいんだ。出てるよ。ダメダメダメ。これ。じゃあの。これでもすごい。いや雨もパシンでペラしてんの今。出てる。大変だよ。じゃあ入らせてもらうよ。はい。上手か。これが段々になっててね。上段か？どっから？でも登ってくでいいんじゃない？登ってっかじゃあ。うん。じゃあパッとから。はい。これ。はあ。でちょっと透け感まだわかんないからね。そうね。これちょっと特別、ね。はい。ああ高い。ああ気持ちいい。いいね。ああ気持ちいい。うああ。一回つけろ一回つけろ一回使ってみるか。うん。冷えた体がもう。はい。行きますよ、はい、せーの、はい、よっこらショット気持ちいいやばいいねあちなみに皆さんは、ここに来る前にシャワーを浴びていますあもちろんです、はい、もちろんもちろんですよ速攻はしましたけどプール上がりでシャワーもちろん、はい、浴びてますそれ言い忘れてましたごめんなさいすでに浴びてますなんならシャンプーリンスやったからやってますやってますからあの塩素がね任せてください全て落として完全な状態はいあったかいうわーあーすごいあでも意外と透けないもんだなめちゃくちゃ気持ちいいあすげえ気持ちいいわ朝は朝でちょっと違うね、やっぱ景色がね、もう見渡せるから、昨日さ、曇りだったから、今日も見た、土快晴で、そうだね、快晴だね、快晴ではないと思う、土快晴だな、土快ではねえな、雲がない、白目ではあんだよな、晴れは晴れは晴れ、そう、でも昨日よりか見えてるな、やばすぎ、やばいね、いやもうこんなに、もうなんかもう、わかんない、普通の。生活の戻り方が分かんなくなるこれになれちゃうとな確かにな帰りたくねえんだよなこれすごい
気持ちいいなマジでこれ。てかこのさバスタオルの巻き方マジ革新的だね。確かに前掛け新しい、もう YouTuber 仕様よね。だからこの書き方はもう確かに、うん、みんなこれやればいいのに。確かに真似してほしい、うん。でタオルを用いて入ることも許可を一応あるもちろんもちろん、うんうん、本来はね、はい、本来はダメです。今回特別にね、はい、ありがとうございます。マジでたまらん、気持ちよすぎる。いいな、もうただただ入ってられるな。行っちゃう、行っちゃう、行っちゃうか、せっかくなんで、行きましょう。ちょっと気をつけて、危ない、一気に持ってかられるぞ。何もしないと重いわ、ちょっとこれこうしないと。なるほどね、そう、ちょっと透け感が怖い。で、多分ね、そことそこはあんまり変わりなくて、で、ここなのよね。あー、ここ、あの深いところね。そう、これ、ここ立ち打つの。はい、立ち打ち、ちょっと立ち打ってみますよ。うん、せっかくなんでね。だから、回せかけて。あ、そうか、もうあ、いいよ、ちゃんとかわしてね。はい、はい、はい、千崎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 、わかんねえけど言ってるよな。ミザルとかだろ、多分。待って待って、ここまで気をつけるみんな。うわ、上がるよ。そこで上がるよ。ちょっと先行きます、すいません。そうね。行くよ。よっ、オッケー。重。さあ、高いんだ。はいはいはい。みんなも来い。ほい、大丈夫か、よっ、危ねえ、ちょっと下からやっちゃってるからね。大丈夫、ちょっと ローアングルだけ、大丈夫かい、ローアングルだよ、ね、先に行かないと。はいはい、こっちはこっちはいいですか、こっちはいい。なんだよこの絵、マジで。あ、いいよ、でも本当にうまいこと隠れてる。なるべく双子を減らしたいから。雨危ないかも。あ、ちょ、ごめんごめんごめん、セーフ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 、よしよしよし、ゆっくり行きましょう。あ、待って待って待って、ちょっとあの空間をね、うん、空間を、スペース、スペースですよ、だからこうだ、ある程度曲げていかないと、ほらほら、そうそうそう、あー、オッケーオッケー、もう入っちゃえばこっちのもんよ、はい、あー、最高。あ、はい、これ立ち湯、オッケー、110センチか。うわ、気持ちいい、立ち湯いいよな、いいね、浮くな浮くな、ちょっと浮くな、ちょっと浮くな、ちょっと浮くのよ、浮くな、あ、いいね、立ち上えぐいな、立ち上え、ちょっとかがむだけでも、あ、頭でしっかり、また夜と違うね、まあ、めっちゃは見えないけど今は、いや、でもいい、あの爽快感あるやん、爽快感あんね、うん、でも あっちね、青空なんよ、いや、天気いいよ、そうそう、こっちいいのよね、めっちゃ気持ちいい、綺麗よ、うん、ダメだな、出し切りです、あ、最高だね、贅沢すぎる、はい、テレビみたいテレビとか、ね、確かにな、しかできないやつ、確かにな、本当だ、日曜の夕方とか見れそうなやつ、いいのか、それ2時とかにやってるやつ、ね、あ、そうそうそう昼過ぎな、昼過ぎ最高だよやってるやつね、まさか、大丈夫か、でも気をつけろ、まだ気をつけろ、ちょっとチャレンジャーだな、本当、あ、でも気持ちいいよ、すごい、ほら、あー、立ち湯いいですね、あ、いいね、あ、意外、あ、うまいこと言ってる、お、ね、ほんと、うまいこと言ってる、隠せてるよ、いいね、し、こうやることによってね、ここの広さが多分伝わる、あ、そうよね、めちゃくちゃ広いのよ、余裕、横になってもこんなんだから、余裕です、で、深さもある、そう、そう、俺も全然肩まで余裕で、うん、もう疲れますから、すごいわ、あ、いやー、これ、いや、いい、気持ちいい、もうダメ、ああ、ダメだよ、もうずっと入れるよ、贅沢、まあ、食べてくれ、もう、いや、マジ気持ちいい、ああ、あと一応このホテル三日月の名物が、うん、あっちにあるんですよ、その名物、名物あるんですよ、名物、うん、何でしたっけ、名物、行きます、行きます、行きましょうか、じゃあゆっくり、ちょっとゆっくりね、ガクといた、今よし、じゃあ名物で行くかやめとけ、今いじりづらいんだから今やめとけ、ガクト、ガクト、3時にできたものまで、ガクト、3時だな、これは3時に、夜中の3時にできたものまで、はいはい、皆さんこっち、カニ歩きで、はい、こっち向きで、そうね、ちょっとフロントで頑張りましょう、よっ、あー、す
はい、雨の宮さん、ワンペナ入りました。ちょっとやめてよ、これがなんなら一番大丈夫だろ。やめてよ。分かんない、あの普通に肉眼で見えた方かも。カメラだとね、はいはい、さっきのとこまで戻ってもらって、ちょっとバックで行くから、ちょっと気をつけないよ、みんな。はい、はい、です、ここ、ここ、はい、はい、バックします。はい、バックしてください。で、はい、はい、そっちです。はい、こっちね。はい、はい、そっち行って、はい、そっちですね。あーあーあー、出た、すごいよ。じゃあ、金の黄金の風呂。うわ、すげえ。これで、これです。黄金風呂、黄金風呂です。まず18金星って書いてるもんね。そう、本当は金だ。なんかあの部屋にあった説明書によると、2億9000万。やば、やば、これ2億9000万よ。2億、うん、カイジじゃん、もうマジで。マジカイジの、桁カイジじゃん、ギャンブルのレベル。え、じゃあ、え、黄金じゃんけん、黄金じゃんけん、黄金じゃんけん、ファイナルゲームだった。別に、なるほどね。そうする、そうする、はい、いや、最初はグー、じゃんけん、ポッ、よし、頼む、よっしゃ、じゃあ、いただきますよ。いいな、やっべ、めっちゃメガネこもってきた。頼むぞ、ちょっと正解してきた。見えない、うん。じゃあ、なんか横、横危ない。あ、そうだ、危ない。普通に入ろう。あ、え、結構こんな感じなんだ。で、横気をつけない。ちょっと、いろいろ今聞いたことない。いや、うわぁ、ちょっと。あ、もう、あ、門番っぽい、なんか格好も。いや、同じ格好かい。ちょっと待って、これ、あの、雑誌でよく見る。ジャンプとかの裏になってるやつだ。札束の。札束の黒だ。これで成功しました。うさんくせえ。これいいよ。あれ、ちょうど今、湯加減、めちゃくちゃ。程よい。ずっと入っていられる、これも。確かに、ここでしかできないような経験だもんな。みんなで入ろう。ちょっと、入れる。緊張するから、なんか。あの、大丈夫なんかな、こうちゃん。いや、確かに金だもんね、うん、金だもんな。曲がりやすいでもないよ、大丈夫だよ。え、そんなんないよ。金はでも、加工しやすいしやすいってよく言うけどさ。一回みんなでも、はい、行ってみる。危ない、だろ。危ない、危ない、アープですね。いいよ。マジでテルマエロマエにあったワンシーンみたいな。テルマエロマエ。皇族感もあるから、ちょっと、うん、あるある。平たい、ローマ感があるんだよ。ローマ感、アビロシ。いける。おい、せーの、ちょっとゆっくりで、ちょっとゆっくりで。あ、怖っ。あ、何だ。あ、うまいこと、うまいこと、ビシッ。あ、やばい、流れちゃう。あ、どうだ、どう、めちゃめちゃ、あ、すごい。あ、金ってこんな感じなの。これなんかリッチな感じするね。ああ、気持ちがやっぱ違うんだ。ちょっと今俺肉しか感じられないわ。湯じゃなくて湯じゃなくて、金でもなくて肉しか感じられない今。ギュウギュウなのよ。うん、いいじゃん。金でもなく金でもなく肉すごっ。カメラでもやばー。ああ、やった。なんかこれ贅沢だよ。ちなみに、多分今女性用の方には、うん、純プラチナのお風呂が、ね、風呂金違うんだ。そうそうそう、なんだね。あっちが3億8000万か。よりもっと、より高い、これより高い。ファイナルゲームじゃん。ファイナルそうだ、それぐらいの金額だ。すげえな、これ。いいね。朗報があります。はい、ベルマサリあれ力が入りますね。はいはい、プールで限界までハマってしまいましたね。なるほど、ポリと。どうもございます。あ、じゃあお客さんが来るまで。いやいや、待てよ、おい、お客さん待って、おい、出すだろ、出すだよ。水野が怒るの。こっちもプラチナ持ってるから純プラチナ、ちょっとやめてください。俺ら純プラチナ。奥声だぜ、こっちも。奥声。奥声だぜ。ゆっくりで。ちょっとマジで。ちょっとマジで、ちょっとやばいな。多分みんなで一人ずつ。確かにバラバラ。
せーので出たわけじゃない。もう出てるんだよ。いや、当たってからずっとって当たってるからケアしろって。ケアしろ。マジケアしろ。お便りだから、お便りし、頑張ろう。だから俺から出してさ。あ、そうだよ。あ、雨からしてる。うん。せーの。おいだ。おい、いける、いける、いける。今のは無理だって。ケアしろって。今のは無理だよ。で、グリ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 。あ、たらぶだ。ハローはすぐ切るな。切れちゃう、できる。気抜きすぎ。はい、出ました。なんで俺出るの。横、やっぱ横に弱い。横弱いし、横の攻撃、うん、よし。よし。あー、いいですね。っていうのが送るんだ。はい。はい、まあ、あとは、普通に、ゆっくり温まりますか。普通に楽しもう。そうね。はい。